今フィルムカメラ時代に使われていたマニュアルレンズを総称してオールドレンズというらしいですけども、その中でも特にポピュラーで一番玉数の多いのがアサヒペンタックスから出ているタクマです。今日はその中でもちょっと特殊なレンズ、それをご紹介したいと思います。それは 135mm3.5 です。こんにちは、カメラマンのとまるおさむです。今世間ではフィルム時代、そうですね、フィルムのカメラの時代に使われていた古いレンズのことを総称してオールドレンズというふうに呼んでいますよね。私から言わせればまだ現役バリバリで私も使っているので、そのオールドレンズという言い方にとっても抵抗感があるんですけども、まあ仕方ないですね。もう世間で認知されちゃってる呼び方なので、今ここで私がどうこう言ったところで始まりません。その話はとにかくですね、そういったオールドレンズ、非常に柔らかい写りがする、なんか独特のボケがする、ボケ味がするといって、そういったなんか一つの特徴があるように言われてますよね。それをですね、特殊なアダプターを介して、デジタルカメラ、特にミラーレスカメラなんてにつけてる人多いと思うんですけども、を使って撮影された、風景写真であれ、お花の写真であれ、スナップであれ、あるいはポートレートであれ、とにかくなんか古い当時の描写力が、独特の世界観を醸し出しているということで、非常に若い人たちに人気があるそうです。その中においてですね、特にM42 マウント、スクリューマウントと言われますよね、のレンズがですね、特に玉数が多くありますし、中古市場でも非常に安いですよね。なので下手すると例えば500円ぐらいのジャンク品だとか、あるいは高くても、その開放 F 値が極端に明るかったりすれば話は別ですけども、標準的な大体 55mm とか 50mm で F1.8 ぐらいのレンズであれば、おそらく2000円程度で買えちゃうものが多くあるんじゃないでしょうか。なので例えば、ちょっと街の写真屋さんとか行った時に、ジャンクボックスだったりとか、あるいはその中古品を揃えた、コーナーにですね、もうそのショーケースの中に入っているというよりも、もう普通に手に取って見れちゃうような、そんな扱いされているお店もあります。そうですね、特にあのアサヒペンタックス、アサヒ光学ですね、当時の、今のアサヒペンタックスの前身というか、もともとの会社ですよね、のアサヒ光学から出ていたそのタクマという一つのブランドがあるんですけども、特にそれが玉数が多いと思います。そうですね、あのペンタックスがですね、一眼レフカメラの SP というものを出した時に、それが爆発的に売れたんですね。なのでそれに付随するレンズもたくさん作られて、もうすっごくいっぱい出回ってるわけですよね。なのでそのアサヒタクマという名称、あるいは本物の個体について、ちょっと写真をかじった人だったらば会話聞いたことあるんじゃないかと思いますし、実際に目にされたこともあるんじゃないかと思うんですね。さてそのアサヒタクマなんですけども、いろいろと歴史があります。今日はそんな細かい歴史は言いませんけども、その中においてですね、ちょっと今日は特殊なレンズを紹介したいと思うんですね。で先ほど、オールレンズというのは、少し写りが柔らかい、ぼんやりしている、で、ボケ味がすごく独特のものがあるというふうに、認知されているというふうに話しましたけども、私はですね、逆に言うと当時のレンズのもっとさらに古いレンズになると、あのレンズ構成が非常に単純になったりとか、あのコーティングがされていないものであったとしても、すごくシャープな写り、しっかりとした解像度が得られるレンズがいくつかあると思ってるんです。でその中でもですね、特に今日紹介したいのはこのアサヒタクマの 135mm の F3.5 というモデルです。でですね、これ独特のデザインですよね。あのプリセットレンズ、プリセット絞りと言います。どういうものかというとですね、
そうですね。今でこそ普通にカメラを覗いて絞り値をいくら変えたところでファインダーから覗いている明るさというものは変わりませんよね。要するにシャッターを切るときだけその絞り羽がパッと出てきて、絞ってくれるわけですので、特にファインダーを覗いてピント合わせをしているときには全然問題ないわけです。ところがですね、本当に一眼レフが出たての頃っていうのはいわゆる自動絞り機能がなかったんですね。なので絞ることによってどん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 ファインダーの中が暗くなっていっちゃう、当たり前ですよね。でそうなっちゃうと、今の人たちはちょっと分かんないかもしれないんですけども、例えば、一眼レフのフォーカスエリア、マイクロプリズムだとかマイクロスプリットだとかっていうところがあるんですけども、そこにですねギラギラっていう影ができたり、あるいはスプリットの場合だと半分影になっちゃったりして、もうそこでフォーカスを合わせることができなくなっちゃうんですね。なので、周りのマット面を使って、ピントを合わせてくださいということが推奨されるんですけども、どうしてもそういうデメリットというものが生まれちゃったんですね。なのでとにかくピント合わせるときには明るい開放 F 値のままで、ピント合わせたいという願いが誰しもがあったわけです。もちろんそれがどんどん改良されて、今に至るわけなんですけども、当時はですねこうしたプリセット絞りというものを使って、例えば、F5.6 で撮りたいという時にとにかく 5.6 まで絞ります。で 5.6 まで絞ると当然羽が出てきますよね。なのでファインダーが少し暗くなってしまう。でそれを避けるために、下の絞りリングはですねフリーになっているの でそれを開放にセッティングしてすると絞りが開きます。なので、ファインダーを覗いた時の明るさというものの輝度が保たれます。輝度というか明るさが保たれます。で実際にシャッターを切る時にはまた元に戻してシャッターを切ることによって羽がパッと出てくるわけなんですよね。ちょっと面倒くさい感じはしますけども、でも当時としてはそれが最先端だったんですね。で後々になって、例えばオートタクマというものが出てきて、オートタクマというのはもちろんオートなので自動絞りがついているものです。それからスーパータクマが出て、スーパーオートタクマ、あるいは、スーパーマルチコーティング、要するに SMC ですね、コーティングされたタクマも出てきます。でそれから、タクマというブランドがなくなって、ペンタックスというブランドになって、今に至るわけですよね。今はリコーさんが引き継いでやってますけども、そういった状況です。で私はですね実際これで、このレンズを使って女性を撮影したことが3回ぐらいしかないんですね。なので今日お見せしようと思っている作例サンプルはとっても少ないんですけども、でもとってもいい絵があります。でまたこれで撮った桜の写真なんても何枚かありますけども、今日はその中から1枚だけちょっとお見せしようと思ってるんですけどもね。とにかくですね綺麗です。すごくシャープネスが高くてですねかっちりときます。で、そうですね、色はね確かにちょっとノリが足りないなと思うんですね。でもそんなのはですねデジタルカメラの設定、あるいはその編集段階、フォトショップでの編集段階でどうにでもなる範囲なので、全然気にはしてないです。で最近はこれを使うとか使うことがなくなっちゃいましたけども、そうだな、一回フィルムで、撮ったこともあります。Kマウントの本体を買ってきて、それにアダプターリングをつけて、で、これをつけて、でフィルムで撮ったことがあります。で、その写真についても、今流れてるかなそれもお見せしようと思ってます。そうですね、モノクロームで撮るとちょっと味が出ちゃいますね。デジタルカメラの画像とはやっぱり違って、当時の雰囲気がそのまま出たような気がします。でもそれはそれですごくいい描写だったと思いますし、その 135mm というその引き付け効果もすごく大きくて、いい写真になったと思います。そうですね、今日は本当に特にこのレンズに関してはなかなかじゃあ皆さんもこれを使ってくださいということができないですっていうのは、多分こんなに出回ってないんですよ。であったとしても状態が非常に悪いものが多いので、なかなかじゃあ探して買ってくださいとはちょっと言いづらいんですけども、でもですねこういうレンズがあったんだということをですねちょっとだけ、記憶に留めておいていただいて、もしですねどこかお店、たまたま立ち寄ったお店にこんなものが置いてあったとしたらば、なんか絞り感が2つあるななんていうようなレンズがあったとしたら、ぜひそれゲットしてみてください。ちょっと面白い写真が撮れるかもしれませんよ。はい、またじゃあこの後にはですね、このレンズを使って撮った写真を一度に改めて流したいと思います。ちょっとそれを見て、こんな写真が撮れるんだぐらいの感覚で見ていただければありがたいです。はい、じゃあまた次回お会いすることにいたしましょう。カメラマンの友田修でした。